皆さん、イハンジンです。大阪公演最高に楽しかったです。大阪は僕にとってとっても意味深い場所です。僕が初めて海外旅行をしたのもここ大阪でした。その頃はデビューして少ししか経ってなかったのに、たくさんのステイが気づいてくれて幸せだった記憶があります。そんな僕がこうして大きい会場で皆さんの前でパフォーマンスできるなんて未だに信じられません。はい、僕が皆さんに沼とか言ってますが、実は皆さんが沼です。抜け出すことのできない沼。でもこれは嫌な意味ではなくて大好きだからです。今も昔もそしてこれからも僕の沼で言ってくださいね。はい、もちろんそのためには僕も愛されるようにダンスも歌も磨き続きます。顔は生まれつきだから今のままキープします。あと昨日意味深いことがもう一つできました。僕の歯のかけらを大阪に置いて帰ることができて嬉しいです。どこ？あ、冗談です。はい、また会いに来ますね。大好き。はい、ステイ大好きマニョン人でした。